うん。そうでした。
ろ。ケン様を人質に取るとかマジ人間じゃねえ。イカれてんのかあんた。綾瀬さんどうにかしてください。イカれてやがるこの家。待ってこれ。あげようとしたんじゃね。そうだったんですね。なんか気を使わせちゃってすいません。ってなるか。
ばいっしょこれ。うわやば。うわ取れません。諦めました。とりあえずリアゲートは絶対開けないっていう感じで行こうと思ってるんですけど、これ取り方分かる人いたら教えてください。なんか無理にやろうとしたら車が傷ついちゃいそうで、ちょっとできないなっていうか、いや結構力入れて取ろうとしても取れないんで、なんか取り方分かる人いたら教えてください。結露がすごい。おお。うわどうやって乾かそう。